これ誰？それでは皆さんお待たせいたしました。ファイヤーの展開に移りたいと思います。このファイヤーは皆さんの心に大きなファイヤーを残すことができるでしょうか。そしてこのお祭り広場を世界一熱い場所にすることができるのでしょうか。さあ皆さん用意はいいですか。では行きましょう。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、ファイヤー。つかない。不発笑った。これはいい。これはいいわ。前のサムキャージから来ました。いや、点火したんですけど、今。音だけして火がついてない。今のか。点火の音？今、ファイヤーの点火でカウントダウンしたんですけど、でもゼロになってるんですよ。花火？ついてる？花火？ついた！まだ出てる。もうちょっと一気にいきたいな。はい、本当にすごい音でしたね。皆さん、いかがだったでしょうか。これぞ11月祭。やっぱりこれを見なければ11月祭は終わりませんよね。そうですね。今年の11月祭のプログラムはこれで全て終了ということで、本当に名残惜しいんですけれども、また来年ということで。はい。日頃は体験できない感動や興奮の連続。その11月祭もいよいよ終わりを迎えようとしています。では最後に今年度の11月祭を支えてくださった皆さんに感謝の意を述べて、第48回京都大学11月祭を締めくくりたいと思います。皆さん本当にありがとうございました。